ただのロングシュートではないぞ。 この試合にかける兄貴の思い、受け取ったぜ。凍結のグングリだ。ゴール！日本代表が1点を返した。決めたのは吹雪兄弟だ。 新たなタクティクスを使うぞ。ああ、みんな反撃だ。はい。これが日本か。来るぞ、フグ。ディフェンスだ。ディフェンス。俺たちが劣勢だと。必殺タクティクス。銃とゴー。 道は見えた。いよいよこの時が来た。ラストリゾート。シン、止めろ。なんだこのシュートは。一体なんだ。ファイヤーボール。 これはなんというシュートでしょうか。まさに圧倒的、アンビリーバボー。このようなシュート、日本の選手が使えると誰が予想したでしょうか。なんだ今のは。やはり完成させていたか。高円寺、やっぱお前は高円寺だな。遠藤、それはどういう評価だ。 もはやエースストライカーなどという言葉では表現できはしないな。世界と渡り合うために特訓と研究を重ねてきた。これが俺のサッカーにおける回答だ。